次の曲はちょっと明るく手拍子の曲になります。皆さんご存知のお座敷小唄の替え歌で、ボケない小唄というのがありますので、今日はちょっと歌ってみたいと思います。ありがとうございます。
がとうございます。さだまさしさんが作詞作曲を手掛けられました。嫁ぐ娘が母を思う名曲です。山口百恵さんのコスモス。
とうございます。